邪魔してますか。うん。そうか。今日もお薬あげるときと捕まえるときだけほいじゃ。ね泣いて、あとはね、ほとんどだかほいじゃ。ら。先生、今日来るときにね黄色に変わってちょっとブレーキ急ブレーキじゃないんですけど、中でコトンと音がしたからどっかぶってないかなと思って。ああ、そういうこと。